いぴょんです。今日の企画は風船企画で、このパンチボール風船をやっていきます。イエーイ。このパンチボールはかなり前にやったと思うんだけど、もう一回やろうと思います。もう開けちゃいました。これ何？この部分は何？つなげる。2つ同時につなげてそれをつなげる。この形の風船面白いよこれ。ここだけ出っ張ってやる。ここの端とここの端をこのゴムで結んで遊ぶみたい。膨らませます。なんかあんま膨らまない。この風船面白い。今日はすっごい風が強いし寒いよ。なんか外はものすごいゴーゴー吹いてるよ。結構大きくなったかなこれ。この男の子やばくない？巨大化してる、巨大化。手が痛くなってきた。できた。めっちゃ大きいよ。男の子が。あ、おりゃーってゴムをつけます。なんかへそみたい。黄色のおへそ。どうなってんの？つけるん。マジどうなったの？くそ。あ、やっとできた。疲れた今の。あっちも。あれ？できた。完成したよ。ちょっと遊んでみよう。いきます。なんか肉を入れてみる。
ビーフステーキ。どうやんの？なんだこれ。面白い遊びないかな。なんか自分の顔に飛んできよる気がする。これ結構運動になりそう。色が巨大化してます。何持ったのこれ。黄色と緑色をつなげます。つなげて一体どんな遊びになるの？黄色と緑をつなげました。何これ。なんか変な遊び。金魚の糞じゃんこれ。なんか変な遊びにしか見えないんだけど。高評価よろしくお願いします。